営業してんのかな。お試ししちゃいますか。この間知事が乗ったから。ああ、おーい、女の人ばっかりやね。ガチャガチャ言われる。あ、そうか。これやらないか。だからエンジン朝行ってたらな。そうね。これまだトラックに運んでる。二人乗ったりとかその逆には無理ですよ。そう逆に。そうね。高速道路の目隠しみたいな。白いと実はおったんやろ。若くてな。あ、ここ出てくる。ここ出てくる。コンビニにはまだ乗ってるの。乗ってない。八重桜。